ねえ、どうしても歌わないとダメ？ダメダメ、僕たちだって歌ったんだから。でも、私下手だから恥ずかしいわ。大丈夫大丈夫、歌おう歌おう歌おう。じゃあ、春が来たを歌います。わー、わてるね、ほんとほんと。ある日、森の中、熊さんに出会った。花咲く森の道マイク握ったきり話せない。のび太んちはお祭りみたいだな。バカみたい。面白そうだけど俺は行かないぞ。僕だって。行こうぜ、スネオ。嗯。有什么关系嘛？唱啦唱啦唱啦！啊，那我就唱一首《春天来了》。哇！好棒哦！要唱歌了！耶！快点唱！耶！春深来了怎知道？梅花黄莺报道。梅花开口先含笑，黄莺接着唱新调，欢迎春山是神手。静香，她唱得真好哎。你说的没错，节该早，春山来了怎知道，梅花黄莺报道。梅花开口，你看看他，一拿起麦克风就放不下来了。接着唱新调。大熊家那么热闹，好像在庆祝什么耶？跟傻瓜一样。里面应该很好玩，但是我不想去。我也一样。我们走吧，小凤。嗯。